田村さん見てますか？速稼塾の久保です。今日もね、香ばしい事件がありました。田村さんの言うおい変態という事件です。タイトル読ませていただきますね。ちょっと記事切り替えます。10代孫にわいせつ強制性交容疑で70代の男を逮捕、徳島県警ということで、田村さんいましたよ。70代のおじいちゃんが10代の孫娘に強制的に、まあ、性交、いわゆるね、性行為を行ったということでね。いや、この10代のね、女の子も気持ち悪かったでしょうね。70代の人が自分に覆いかぶさってきてね、ベロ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 するわけですから、しまいには、でしょ、つながっちゃうわけでしょ。いやー、なんか気の毒ですね。やっぱり10代の女の子にしてみればね、理想の彼氏がいて、長い間お付き合いをして、そして初めてのみたいなね、そんなロマンチックなことを考えてたと思うんですけど、それを全部踏みにじるように自分の欲望のままにね、こういうことをしてしまうという、まあこれ出したらね、少子高齢化っていうのはね、あんまり歓迎できないみたいな流れもできちゃいますよね。で、特にね、50代以上ですね、60代70代の方による10代20代への性犯罪がかなり目立つというか、そういう記事しかね、私の目に入ってこないんであれでしょうけども、田村さんもそう思いませんか？ということで、田村さんって誰やねんって話ですけども、田村さんってのはね、Facebook でいっぱい記事を上げてらっしゃる方なんですよ。昔からね、お付き合いがあったんでね、仲良くさせてもらってます。ということで、新聞記事の方に戻ります。画面切り替えてください。県警捜査は、一家は28日孫娘に対する強制性交の疑いで県内に住む70代の大工の男を逮捕したと発表した。被害者が特定されるのを避けるため、男の氏名や住所は非公表とした。逮捕容疑は2018年5月から7月頃、自宅で同居していた10代の孫娘に、わいせつな行為をしたとしている。これね、1回じゃないでしょうね、きっとね。捜査一課などによると、児童相談所から今年6月、児童が家庭内で性的虐待を受けているようだと連絡があった。8月26日に男を逮捕し、27日に送検した。男の認否は明らかにしていないということで、まあこういうことがあったんでしょうね、きっと。すごく寂しくなりますよね。冒頭でもお話しましたけども、10代の女の子がこれからね、長い人生、それこそね、この70代のおじいちゃんみたいな年齢まで生きていくわけですよ。で、振り返れば自分の人生のスタートラインにそれがあったということで、このね、孫娘さん、おじいちゃんの葬式に出れるんでしょうか？親戚やご家族とどのように過ごすんでしょうか？全部ぶち壊しですよ、おじいちゃん。おじいちゃんね、戦後を生き抜いて、高度経済成長を成功させて、そして人生の調整に入っている時に、全部を台無しにしてですね、同じ年代の人の顔にも泥を塗ったんじゃないかなと思いますよ。これは私からもね、これはね、こういう事件が起きるってことは、本当に非常に、残念だなと思いますし、こんなニュースをね、敬老の日に届けなくてはならないっていうか、私が勝手にやってるんですけども、こういうニュースをね、敬老の日に知ってしまう私のね、この切なさ。田村さんどう思いますか？田村さん。ということで、今日のニュースは以上です。